早速カエル行ってみます。いらっしいゃい。ただきます。結構パリパリとめっちゃいい。歯応え良さそう。食べっぷりいいな。かか。硬そう。めっちゃパリパリや。うまいな。美味しい。味付けがいいんかな。味ついとるねこれなんか。よかったよかった。何味？なんじゃろ。言うなれば。言うなれば。ゴッホ。本家がどこがって言った。説明。あ、でもなんかね、タレみたいなの塗っとるけん、醤油じゃないけど、なんか甘辛っていうか、甘いかな。頑張って書いてる。甘辛。甘辛、まあゴッホは気にせんで。キャンセルかい。違うね。かな。でも全然ね、カエルならいけると思う、普通に。多分、ハードル一番この中だったら低い。ビジュアルがだってね、だって昆虫じゃないもん。ああ。の方が食べやすくない？あちゃ。っていう感じで他の人もどうぞ。タランチェラみたいなのある？あ、一匹ある。ある？マジ？これずっと動画撮りよる？今撮ってる。で、一番えぐい。うわ見て撮れる。一番えぐいの俺もう触りたくもないもんこれ。誰がに？これ。何それ？あ、コオロギ？あ、サソリだ。これこれだってサソリもおるやん。飯取りから帰ってきた人みたいな。ゴキブリみたい。えげつなくない？リアル。美味しい。いや言うよね。いやもうこれ寝起きここ置いとくけん。起きたら横おるよ絶対。なんか鳥の顔みたいな。鳥のなんかみたいな。